孵化から48時間が経過しました。ブラインシュリンプたちは元気に泳ぎ回っています。少し成長して体が長くなったような気がします。写真で比べるとスリムになった感じです。思ってたよりたくさん孵化しているようです。 10cc くらいで飼っていたのですが、予想より過密っぽいので 150cc に増やしてみました。屋外の方はまだ孵化していません。寒すぎてダメだったのかもしれません。水に戻すと孵化してくるって不思議ですよね。昔飼ってたアフリカのメダカも同じように卵を乾燥させて保存してました。ノソブランキウスって魚でとても綺麗でしたよ。次は何か変化があったらお知らせしたいと思います。音声合成はボイスボックス、めいめいひまりが担当しました。